注意が必要です。ご乗車の際は足元に十分ご注意ください。小さなお子様をお連れのお客様は手をつないでご乗車ください。
様、岡山です。お忘れ物のないようにご注意ください。乗り降りの際、足元にご注意ください。セーフティーをお取りください。また2列でご乗車ください。はい、上のぐらいお待たせしました。お待たせします。後ろ手で始まります。こちらもお入りください。まもなく新神戸です。お出口は左側です。地下鉄線三宮方面はお乗り換えです。地下鉄線をご利用の方は改札口を出て地下ホームへおいでください。 JR 神戸線をご利用のお客様は黄色の自動改札機をご利用ください。電車とホームとの間が少々空いているところがあります。お降りの際は足元にご注意ください。小さなお子様をお連れの